今話題のテレビ通販番組の小型コードレス式電動チェーンソー、ナトーでお安く販売中。5990円です。小さいのになかなかパワフルです。音はこんな感じです。この LED がちっちゃいけどなかなか役に立ちます。女性でも片手で楽々持てます。